はい、こんばんは。こんばんは。報道ステーションの、はい、月曜18時半ははっちゃけひろくん with ウッキーです。お願いします。そして皆様明けましておめでとうございます。あの1月ギリギリだね。滑り込んだでしょ。滑り込みました。1月ね、滑り込んだらセーフです。1月明けましておめでとうっていうのは1月までだから。1月までだね。なのであの画面の前にね、皆さんの前で、はい、新年明けましておめでとうございます。おめでとうございます。お久しぶりでした。もう皆さん待ちに待ってたと思います、このコンビを。画角がもうちょっと俺引きますよ。ちょっとでも痩せてるように見せないといけない。小顔効果。よし、小顔効果。オセロでだね、今日オセロ。そう、今日真っ黒ですね。はい、今日はイエイ、タイトルは恒例のなので毎年やらさせてもらってます。ヤイズ TV さんでやらさせてもらってます毎年。焼きそばじゃないですよね。違いますよ。あ、よかった。私もごめん、焼きそばでしょ。よかった。今年の1年間の目標を発表させてもらいました。目標、毎年あのここで公言させてもらってますので、今のところ2年連続目標は痩せるです。あの実際に終わってますね。やばい2年連続です。ちなみに、はい、あの公約失敗で終わってます。公約失敗で終わってるんですけども、はい、多分ウッキーには何も考えてきてもらってないんだけど、俺はもう考えてきてる、ね、もう俺決めましたよ。決め、あ、もう、はい、素晴らしい。もう決まってます。もちろんです。素晴らしい。今日はそのね、あの今年1年の目標をあのここで言わさせてねもらおうと思ってたんですけど、うん、もうね、でも言うて1ヶ月経ってますからね。はい、1ヶ月。どうですか、今年入って。うわ、いいことあります。ぬるっとしたスタート。俺はね、はい、今まで、うん、なんかそういうよくあるじゃんね、占いとか運気とか。ありますね。そういうので全く信じてこなかったんだけどね、はい、たまたま会社の方であの神社に行くことがあってね、おあの本当人生で2回ぐらいしか引いたことないおみくじをね、お引いてみたんだよね。はいはいはい。もうノリだよ、ノリ。引いてみた、ね、うん、もう引いちゃおうと思って、うん、引いたらね、あのなんとあの大吉が来てね。お、しかもすごかった。あの全部いいことがいたって。素晴らしい。そう、なんか急にね今年ポジティブになっちゃって、はい、全てがいいことだったんだよ。なんかいろいろあるじゃんね、項目ありますね。なんか、うん、健康とかさ、はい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 、なんかお金のこととか恋愛とかさ、ね、うん、そう全部がよかったんだよ。もうなんか全てやっちゃいなみたいな。おお、素晴らしい。恋愛やっちゃいなみたいな、はいはい、健康もどんどん行きなさいみたいな。恋愛やっちゃいなってよく分かる。そう、なんか大丈夫かなっていう。そう、家なんか新居とかも抜群みたいな。ああ、引っ越しちゃいなって感じですね。引っ越しちゃいなみたいな、うん、それ見てですよ、今年なんかやってくれるなと思って。なので今年の目標もうね、そこの時にねバシッと決めたんで俺。お、もうその神社で決めた。お、発表させてもらっていいですか。どうぞ。じゃあ今年2023年の目続き、うん、1年間の大目標は、はい、どどん、痩せます。絶対言うと思った。俺もお願いします。今年こそは3度目の正直って言葉が俺は信じてるから。やべえ、もう2年連続失敗に終わってるから痩せます。先輩の後を追わなきゃいけないから俺もね。痩せる、痩せる中でもね、痩せる中でもまず一括りとして、はい、もうね夏までには、お、期間を決めてきましたね。決めてきます。っていうことはじゃあ秋から冬にかけてまた貯めるってことですね。で、はい、いつもね私の隣にいたあのアッキーさん、お、アキさん多分今見てると思うんですけどね、は、うん、まだねこれあれなんですけどね、今年なんかねボディービルかなんかの大会出るってさ。そらすごいわ。ボディービルかな、そう、これまあ本当でなんかそのお客さんでやってる人がいて、はい、今年俺も出るからって言って本気でやってるんですよ。あと部門によったらもう取れるんじゃない。対象みたいな。そうなんで、へえ、もう今年やっちゃいますよ。まあおみくじがねそこの部分で全部やっちゃいなって出れば、全部やっちゃいなってなったらもうガンガン行きなみたいな感じですよ。
おみくじって何回引いていいんですか。いいのが出るまで引いていいんですかね。いいんじゃない、気分が乗れば。そういうこと。なんかその全然知らなかったから、はい、なんかその周りにいた人たちに聞いたんだけど、はい、なんか大吉が出たらなんか持ってていいみたいな。ああ、はいはい、でなんかそれ以外のなんか、うん、悪いやつが出たらなんか結びなみたいなとこ、ありますね、な感じで言ったんで、今自分は財布に入ってます。マジ？そう。ちょっとあとで、うん、今見せられる感じ。もちろん。そのために今日持ってきてるの。さすが。そうだ。ちなみに僕2回引いて2回ともキッチで2回とも全く同じこと書いてあったんです。書いてあった。全然違うところで引いたのにマジで本当に同じこと書いてあって、それね、本当にこういうのもね、全くこういうの信じない人なの、うん、信じないんだけど、やってみたらやってみたでなんか気分良くなっちゃって、うん、これから毎年やるんじゃないかなって。マジで。そう、大吉です。素晴らしい。読み上げていい？いい風が吹き、自信を持てるとき、うん、今こそ行動に起こしてよし。おされど邪心は禁物。お身を正しくし視野を広げ、謙虚であるが成功の道と、うん、痩せることに謙虚って何なんですか。まあ落ち着け、うん、まず願望ね。お願望、慎めば叶う。お慎めばね、慎めば叶う。揚げ物はちょっと控えて。そうそう。なるほどね。はい。なんていうんだろう、しつぶすって。うせものです。うせものか。遅いが出る。まあこの辺はいいじゃんね。うん。争い事っていうのこれ。あ、そうですね。ね、控えめが勝ち。ね。いいのか。謙虚問題なし。うん。商売大きく利益。おお、これはいいですね。縁談慎重に決めよう。おお。恋愛なんと発展するとき。お、ま、俺毎回お前やっちゃいな、やっちゃいな、考えちゃうちゃう俺。そう、まあ、この辺はね関係ないでいいじゃない、家庭としての学問、うん、まあ、学問もいいね、うん、町人とかね来る、うん、旅行は乗り物に注意とかね、うん、病気素直に従えって書いてあるんで、うん、健康診断悪いもんで今年は素直に従います。あ、うん、去年から従ってほしかった。そうそう、ほんで大切にね、今財布にお財布に入れてるんですけど、お守りの、お守りじゃねえ、おみくじの謎って、あの縁談と何恋愛みたいなのって同じじゃないですか。分かんない、その辺は神に聞いてみて。あ、ほんと神ちょっと聞いてみます、ね、そうなんででね、そう、でそこで決めたんだけどね。はいはい。そうそうそう、今んとこね、うん、調子よくて、お、そう、お正月からね、いっぱい食べさせてもらってね、お雑煮とか食べさせてもらって、うん、うん、そう、どっちの意味で調子いい。正月休みでね、2キロぐらい太ったね。幸先いいでしょ。幸先いいっすね。今年はもうスタートダッシュかましてますね。そうで、一回落ち着いてきてね。ああ、そうそうそう、なんで今年はもうまずは夏までには行っちゃおうかなと思ってる。何キロ落とします？そうね、何キロとか言っちゃうと、うわ、あれあれ、もう画面越しに分かるから、ここに出てれば、あれなんかこの前と人違うかなみたいな。ああ、3回目にあれなんか変わったみたいな感じで画面越しで分かるようにするのが一番かっこいいから。なるほど、うん、そう、何も言わずに、あれこの人変わったなみたいな。マジ俺日々の食生活見ていきますから、ね、また食べてますよって。そうだね、言っとくんで。そう、じゃあウッキーは。僕もでも似たようなもんですよ。ダメダメ、違う。なあ、ダメ、ずる。マジ違うやつ。じゃあ、何がいいと思います？何がいいかよ。ねえ、結婚じゃん。結婚、人の目標を決めるってね。結婚でいいですか、入籍でいいですか、籍入れるで。いいじゃん。やべやべすげえ飛んでる、いろいろと。どうする？席入れるでいいですか？じゃあ席入れるしか。ここで毎回また謝んなきゃいけないから。なんでそれ、ここで発言したらそこの目標に向かって、うん、まずは全力で向かうべきで。でそれで、うん、失敗に終わったら俺に失敗に終わりました。大反省で。大反省で。俺の場合笑い事じゃねえ。俺は全力でやって、うん、やった結果だから。俺の場合いろいろ笑い事じゃない。企画みたいになっちゃった。
企画だよ。俺の結婚みたいな流れが企画みたいになっちゃってる。企画だよ。違う企画で進めるようなもんじゃない。そういうの痩せる企画はいいですけど、あの何こっちはダメです。家庭もちゃんと 見届けるから。ああ、あのそう。ヒノさんが見届けてくれるの。見届けるよ。あ、本当。見届ける見届ける。全然違うっすね。だからなんか、もうもし仮にねプロポーズがするってなったら、はい、もう俺がなんか逆に演出家でさ、うん、あのなんか何やらなきゃいけないの。通行人じゃないけど、ああフラッシュモブですか。フラッシュモブみたいな感じで、ああなるほど。手伝ったりする。よく俺通行人で分かった。なんでここにこんな人いるのみたいな。なんでここにこんな人いるの。奇跡の人ですかみたいな。マジ面識なかったらマジでただの変質者だから。全然手伝いよね。じゃあ、じゃあもう催しは一個決まったっすね。じゃあウッキーのじゃあ、うん、2023の目標発表お願いします。結婚。やばいやばい。何？やばいやばい。だそれはっきり言わないとダメ。もうこれですって先ね。じゃあもう一回行くよ。あ。これはいる？これはいるんですよ。あ、じゃあ。そうだよ。じゃあ発表です、ね。発表です。じゃあもう一回。はい。姿勢正して。はい。じゃあ浮川くんの2023の目標発表お願いします。はい。痩せます。痩せます。やっぱ俺ら二人で痩せないと。そうですね。うん、内臓脂肪が気になるお年頃なので。もうちょいこの画角スマートに行こうぜ。はい、本当に、ね。オセロ。今日オセロみたいになってる、ね。内臓脂肪からお年。あ、今日オセロじゃん。これどっち？これは映ってない方がいい。あ、映ってない。おお。オセロじゃん。このぐらいになればいいってことですね。そう。ああ、おお、なんかあれの、no. 俺細くね。いいね。タイマイみたいにしてる。大丈夫。画角が。はい。ありがとうございます。面白いの。今年は痩せます同盟でお願いします。お願いします。お願いします。さあ、ここで発表したらあれだよ、もうそこに向かってやんなきゃいけないからね、全力で。いやもうスタートしてますから、ね、もうスタートしてるよ本当に。もうこの瞬間からスタートだよ。はい。この瞬間からスタート。だからさっきの帰りにラーメン食うかとか訂正しなきゃ。やばいやばい。ここの八重洲TV来るとさ、絶対俺らラーメン行くじゃん帰り。まあそうですね。どこのラーメン行くの？あそこなんだよね、駅のね、よく行くじゃん。あの美味しいところがあるんですよ。なんだっけ、ひでじだっけ？ひでじっていう。なんかね。なんかね、魚介だよね。魚介っす。多分焼津のあれ使ってんだよね、魚とか多分。めっちゃうまい。なんかサバかな、俺はねサバみたいなやつが。ほんともうプライベートでも行くぐらいあるなんで僕。ウッキーすごいよね。だって休みの日に静岡までラーメン食うんでしょ。そうですよ。富士宮からラーメン食いて、ラーメン食ったら帰るんですか。どこのラーメン食べ行くの、静岡。そんなあるわ。いやめっちゃあるっすよ。僕だってやばい時週7以上で食ってるんですよ。週7以上、1日2食以上食ってるんでラーメン。すごい。それやめるだけでもいいから。そうなんですよ。スパゲティ一袋とかやめればいいんだよ。それは大学の時間。間違って人束とかじゃないから、袋さってやったら全部ジャって出ちゃったから、しょうがないなって言って食べました。食べれましたウッキーすごいんだよ、この見た目のままね、食う量もすごいんだよ。そうです、あのこんぐらいのあのパッケージのあのなんて言いますか、カレーあるじゃないですか、レトルトの、あれで俺午後を食べたんで。すごいよね。なんかの間違いかなって思ったら俺午後炊きのジャーが空っぽになってたんで。間違いはないと思うんですけど。間違えてないんだ、うん、じゃあ、そうね、じゃあ今日は そうすれば食費が減るからね。痩せよ。我慢できるっすよ。我慢できる？水飲めばいいんで。その分水飲むんで。水太り。毎日4リットルぐらい飲めばなんとかな。じゃあ今日はもうあれだね。決意のラーメン行くかじゃあ今日は。だから。じゃあ今日で終わりだよっていう決意のラーメンで。明日から頑張ろうもん、ね。そうでもしないな。決意。明日からラーメン
まあ明日のラーメンも美味しいですからね。結果的に今日のラーメンもうまければ明日のラーメンもうまいんで。今日昼食べた担々麺美味しい。おお。どこのラーメン？町の方で。マジでなんか今普通に普通のただご飯の話してるんですよ。大丈夫、気になっちゃって担々麺すっごい美味しかった、後で教えてあげるよ。やった。確かにこの時間もうお腹空きもんね。むしろなんか食べながら見てほしいもんね。なんかそうそう、すすりながらね、俺らの番組ね。すすりながらそうじゃない。大丈夫。焼きそばやめた方がいいです。焼きそばはもうダメ。焼きそばね、うん、焼きそばのやつ食べればいいじゃん、あれを。確かにそしたら痩せるよ。確かに、あれじゃん、発汗するじゃん。だってそう、みんなね、俺の顔見るなり富士宮焼きそばだなんだって言ってくるんですよ。毎日食ってるわけじゃねえって。確かにね、うん、むしろ食わんってなっちゃうから。確かに、ね、今年だからもうストイックにいこう。お、本当に、うわー、これで来年2倍になってたら面白いんだよ。この画面パンパンに2人も詰まってて画角入りませんみたいな。ストイックに行こう。でもなんかね、もうできる気がする今年。なんせこのなんか信じがたいおみくじだから。じゃあ、あなたは大吉を引いたから。俺吉なんで。ダブル吉。ダブル吉、うん、同じこと、全く同じこと書いてある。ダブル吉が、ああ、そういうこと。3度目ぐらいしましたもん。3度目ぐらいした。同じじゃねっつって。そんなことあるんだっていうのが。今年はいける気がする。まあ、それもある意味奇跡なんでね。今年だってなんか俺新しいこと始めようかと思ってるの。何でもいいから、趣味。趣味、うん。だから去年俺なんかいろいろやりだして、なんかゴルフとかやりだしたんだよ。それはね、今でも続いてるから、もう一つのいい趣味なの。ゴルファーっすね。そう、めっちゃいいよ。俺一人で行くから、仕事帰り一人で行くよ。あ、打ちっぱなしみたいなやつ。そう、全然行く一人で。次はスポーツじゃないやつをなんかやるんですか。だからあと今ね、麻雀にハマってる。だからそれ、どうなんだろうな。どっちだろう。麻雀ってあんまり世間的にはいいイメージないじゃん、昔からね。そんなちょっとギャンブルジックな感じじゃん。でも全然違う。空想、頭使うから。まあでも、まあ、頭の体操になる。まあまあまあ、そうだから世界変わった麻雀なんですよ。本当に本当に。ドンジャラやろうって感じ。面白いですよ。ドラえもんのドンジャラなんて。そう、ドラえもんのドンジャラいいよね。ドンジャラでも一緒、いいっす。そうでしょ。そう、ちょ、ドンジャラみたいなのやろうよ。そう、でも麻雀やる時とかに、うん、普通さ、やっぱお正月とかさ、もうみんなお酒飲みながらやるじゃんね。そうそう、お酒飲みながらやっちゃうともう思考がね、止まっちゃうもんで、あんまりよくないもんでね。普通に集中しながらやるのが一番いい。麻雀めっちゃすごいよ。知ってる。無言みんなやってる。放送事故だけど本当にすごいよ。だっているじゃんね、マジやってるじゃんね。気づいたらもうあれ、日変わってるみたいな、そんな感じ。俺マジでカタカナ2文字言ってるイメージしかないですよ、マージャンって。何、ポン、チー、ロン、ツモみたいな。全然違う。もう甘い甘い。全然違う。国士無双だからなんかっていう。そう、難しそうなね。みんななんかいろいろ知ってはいるんですよ。フレーズ知ってはいるから。いや、もうね、それだけ知ってればもう始めれる、すぐに、うん、あとは手を動かせば始めれる。うん、どんどんどんなんだかんだみんな知らないノリかなと思ったら意外とポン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 出てくるもんだから。そうそう、全然できるできる。今年なんかある？やりたいこととか。やりたいこと？始めようとしてることない？あ、でもそれこそうちの監督の富田さんが、うん、釣り？ダーツね。そう、釣りはもう僕もう片足、いや、もう両足使ってる。使ってます。釣り、はい。この前なんか誰か持ってきてくれたもんね、タチウオかなんか。あ、それ富田さんです。あ、そう、釣りもいいね。釣りもいい。楽しい。何が楽しい、釣りの。カカカカって来るんですよ。何がカカカカカって来るから、ね、待ってたらカカカカカって来てくれるん で釣ってる瞬間が楽しいの、やっぱり。いや、なんか二パターンいるじゃん。なんか釣ったものを自分で調理して食べるのが楽しいっていう人もいるし、あ、その釣ってる瞬間とか、その瞬間が楽しいみたいな。両方っすね。両方なんだ、うん、釣れすぎると捌くのめっちゃだるいっすけど。そうなんだ、うん、何釣れんの、釣ったことの。アジアジね、サバアジね。
カサゴとかそっちのちょっと近 い, い, い、ね、あのなんていうの近海の近海のね、はい、近海の主じゃないですはいはいはい、あワンピースわかんないですねわかるよ、モンキー D ルフィでしょアニメ見た方がいいです新しい趣味いいじゃないですか、アニメ見ようっていうアニメ始めましたみたいなやつじゃダメですか。アニメはね俺多分死ぬまで見ることないと思う、マジで。そう本当にだってすごいですよね、アニメは始めないもう全然、マジでワンピース知らないですよ。えワンピース知らないの。いやでも漫画でキャラクターも全然で、キャラクターの名前言うと、うん、あその人死んだのって一言ですあそのキャラは死んだって言ってくるんですよ。そうアニメはねもう無理よ、絶対無理。止まってるやつも無理だから俺。漫画ね。漫画もこの止まってるやつって言わないで。漫画だから。それはわかる。そうそうそう、もうねドラマとかならまだいける、映画とか あの人物本当の実写ね、実写版ね、実写、うん、アニメは、ね、いや見てほしいな。何がいいのアニメの。何がいいの。感動とかする人いるじゃんねアニメ見て。いやもう俺もうボロボロ号泣ボロ号泣ですよ。全然わからない。何でもいけるっすもん僕。何でもいける。ほんと少年少女からもう何でも、青年漫画でも何でもいけるんで。少年少女もいける？いきます。ええ。もう俺もう少女漫画のゾーンあるんで、うん、家に棚が。すごいね。そうそう。ちゃんと分けてるんですよ。これはこれの棚。すごいよね。これの棚。漫画とかアニメマジ強いよね。そう。しかも僕新品しか買わないんですよ。なんで？中古はちょっと苦手で。なんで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 。なんかあの知らん人が触ったのはちょっと嫌だな。で貸し出すのはいいんですよ。知ってる 人に。そう知ってる人だから。ああなるほどね。でも誰に貸したのか忘れちゃうんで僕貸しすぎて。なんかあるもんね、なんかそのあるでしょ、ブックオフとかさ、そういうところに行くともう中古で全巻。ああありますね。ドカーンみたいな読んでくださいみたいな。メモくれないっす。くれない。はい。もう本屋さんで新品。しっかり本屋さん。へえ。全然わからん。何だってリアルじゃないじゃん。いやいい、それもいいんですよ、リアルじゃないところも。感情移入ができないな。もうだって今生きてたら体感ができないことが。もう全然俺アンビリーバボーとかのが好きだもん。あの実際リアルな、もうダンカンバカ野郎のやつですね。そう、ダンカンバカ野郎たけしさんのやつですね。そう、ああいうなんか実写なドキュメンタリーとか。あーはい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 、はい、そっちですね。むしろなんか一回なんか南アフリカかどっかの動物たちの動物たちの弱肉強食みたいなのさ、11時頃やっててさ、あれで感動したことがあるけどね。ダーウィンが来たじゃないですか。そういうタグですか。そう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 、あれも面白いですよ。なんかもう生き物たちはもう食って食われての世界だみたいな。シマウマがライオンに食われて、リアルですね。そう親がリアルすぎる。はい、そういう方がリアルすぎる世界の。そうそうそう、そうだ、ね、いやでもね、まあアニメは見ることないね。うん、じゃあ今年はあなたはダーツね。どうですかね、まあちょっといろいろと釣りの極めとちょっといろいろとやっていくっす。やっていく。うん、いいじゃん。でも今年はウッキーがね、制御していけばいいと思うけどね、基地だから。そう、俺はもうガンガンいけますから。ガンガンいけますよ。俺ストッパーかける時期なんで。ストッパーかける時期。ストッパーの年。ストッパーの年で。はい。いいじゃん。俺はもう今年はチャレンジ精神、チャレンジ精神でいきやすいんで。ピンチはチャンスですからね。ピンチはチャンスですから。でも逆言えばチャンスはピンチですから、ね。食べ過ぎはアウトですよ。警告鳴らし合おう。全く変わってなかったら、うん、イエローカード出し合おう。カロリーカロリーそうピーってカロリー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 カード出し合おう。カロリーカード出たらなんか罰ゲームだな。罰ゲームは焼きそばだよね。確かに焼きそばが悪いイメージになっちゃうんで。焼きそば美味しいですよ。美味しいけど、美味しいけどそんな毎日じゃなくていいかな。そんな毎日それはアンディダメよって言ってるよ。いいですよ、別に塩でもソースでも美味しいですから。ただ違う赤いやつで、赤いやつ。そう、うわ、そう、いやどっちも好きですけどね。だって美味しいんだもん。痩せる気はあるっすよ。あるよね。
ど中に入ってる具材をどうするかですけど、ね、まあでもね、一玉で終わるかって言われたらそうでもいかない。おソースうまいじゃんって言ったら次塩いくんで、あ塩も作れるじゃん。こいつら痩せる気で。そろそろもうお時間だから。まい。もう決意のラーメンに行こうじゃん。三時間スペシャルじゃないですか今日。三時間スペシャルと思ってたけど。ああ。いいよ。良くない。ダメだ。いいよって言っちゃダメだ。いいやれるもんだ。やばいやばい。じゃあ今年はちゃんと同盟組んで。はい。同盟で皆さん変わる姿を。この画面から皆さん小さくなってると見ていただいて、カロリーをぶっ壊すってカロリーをぶっ壊す、ぶっ壊す、はい、はい、もうお時間ですので、はい、もう次の番組コール、あっちゅうまやばいやばいやばい、まあっちゅうまよ、うん、あっちゅうまだから、何の話でた、まとまったでしょ、うまくうまく、はい、ね、ありがとうございます。はい、そうそう、次の19時からチョリのエンジョイに遊び塗装職人の平口さんゲストですので、塗装職人だってちょっと変更になります。あ、お変更ですね。なので引き続き引き続き出てください。本当ですか。じゃあいいじゃん、チョリくんさ真ん中座ってさ、確かに左からやべえやべえやべえじゃあチョリのエンジョイに遊びゲストはヒロ&ウッキーです。お願いします。イエーイ、ありがとうございました。